僕らの宇宙教室の宮川博史です。今回は冬のダイヤモンドの星を覚えましょう。今夜になって暗くなると南の空から西の空にかけて輝いているのが冬の星座です。その冬の星座の真ん中にあるのが冬のダイヤモンドです。冬のダイヤモンドを探すのには、冬の星座で一番目立つオリオン座を探してください。その左下にあるのが、自分で光る星としては夜空で一番明るい星の、大犬座のシリウス、それから子犬座の、プロキオン、それから、双子座のポルックス、それから御舎座のカペラ、そして、お牛座のアルデバラン、それからオリオン座のリゲルと夜空いっぱいに広がる、一等星6個ですので、すぐにわかります。冬のダイヤモンドの6個の星の名前を覚える方法です。覚え方には2通りあります。1つ目は、全部の名前をそのまんま覚える方法です。覚えましょう。 Here we go。 シリウス、プロキオン、ボルックス、カペラ、アルデバラン、リゲル。もう一度、One more time。 シリウス、プロキオン、ボルックス、カペラ、アルデバラン、リゲル。もう少し早く、Hurry up, please。 シリウス、プロキオン、ボルックス、カペラ、アルデバラン、リゲル。 OK。 Good job。 Thank you。 それでは2つ目の覚え方です。それぞれの頭文字を取って尻尾狩りと覚える方法です。シリウスの SY、 プロキオンの P、 ポルックスの PO、 カペラの C、 アルデバランの A、 リゲルの RI。 それでは覚えましょう。 Here we go。 尻尾狩り、もう一度、One more time。 尻尾狩り、もう少し早く、Hurry up please。 尻尾狩り。 OK。 Good job。 Thank you。